なが乗んねんやろ。ママもみんなで乗んねやんか。3人乗れるから。ほら、でかい。お、結構でかい。大きい。お、結構いいんちゃう？なんかもっとボコボコ釣れるのかなと思ったらそうでもないな。ちっちゃい餌やねんけど今。大きい餌の方がいいんかな。あ、今当たったのにな、キスっぽいのが。お、これはキスかな。ちょっとちっちゃいそうやけどキスちゃうか。ほれ、結構まあまあなサイズよ。やっぱ餌大きくしたら釣れたわ。あ、でもちょっとちっちゃいか。15センチぐらい。もうブーブー言ってる。もうじゃないんです。でもホグでもパパよりでっかいね。最曲がりまくってるけど。回って回って帰ってくる。全然当たりないな。やっぱ下げがあかんのかな。あ、後ろ、エナの後ろ、ボラが近づいてて、ボラの群れが、エナ見て、ボラが顔出してる。ボラ子。おお、暴れてるボラが。あ、針がなくなってる。もう無理やわ。釣れへんな。終了か。
っちゃうよ。いやないオランなんやねんさ、上の高さはないけど横はまあまあある。それでパンしたら入れやすいやん。チェックして。ここは何いや、ライトはね、どうですか？いや、自分でさ、わかんない。これさ、寸断でさ、自分の肩できる。寸断でさ、砂でさ、自分の肩できるから多分ね、どう寝る？どう寝る？酒飲んどる。行くぞこら、マスの木のところどんどん早い早いどんどん上がってきてる。
おお